新年明けましておめでとうございます。本年もネイリストハムの YouTube チャンネルをどうぞよろしくお願いいたします。せっかく新年の動画ですので、最初に2023年の目標を公言させていただいて、それを達成できるように今年全力で頑張っていきたいと思います。今年は去年より動画をたくさんアップしたいですし、皆さんとの距離が縮まるようにコンテンツも増やしていけたらなと思っています。この YouTube チャンネルの目標としましては、登録者1万人を目標に頑張ることと、サロンの目標は売上アップとスタッフの雇用で、私個人のネイリストとしての目標は、1級と上級が残ってますので、そちらを頑張ろうかなと思っています。どんどん新しいことにチャレンジすることと、飛躍した1年になればいいなと思っています。皆さんも目標はぜひ声に出して実現に向けて行動しましょう。今日の動画はネイルチェンジをしていきますが、ちょっといつもと変えて、この伸びたネイルを観察して、少しね、どうして浮いたのかなとかを解説しながらネイルチェンジしていきたいと思います。そう、ちょっとね、ちょこっとなんですけど、根元がいい感じに浮いてるんですよね。なので今日は根元が浮く原因5選ということで、手元視点に切り替えてアップで見ていきましょう。はい、今こんな感じの伸び具合で、11月の30日に、ネイルチェンジして、撮影日今日が12月の31日ですので、ジャスト1ヶ月ぐらい経っています。今浮いてるところ、ここですね、こことこっち周りとサイドが浮いてるのと、あと全体的にそうですね、この辺からちょこっと浮いてるのと、こっちもここがちょっと浮いてますかね。親指は特に大丈夫かな、ちょこっと気になるけど。反対側は、利き手とは逆なので、かなりはみ出しとかがあったりするので、ちょっとね、こっちの方がたくさん浮いてるんだけど、今回はね、利き手で施術した方だけを見ていきたいと思います。で、私ここにファイルを当ててしまう癖があるので、ここはどうしてもね、地爪も削っちゃうし、カラーも剥げちゃうって感じです。ここがね、かなりえぐれてますね。こうファイルを当てちゃう癖があるので、ここはこんな感じにいつもなってしまいます。で、私が思う根元から浮く原因っていうのは5つあります。まず1つ目は、根元に引っかかりがあるから。私今は何もついていないですが、ここに高さのあるストーンとか、こう美術とかがついていると、やっぱりこういう風に引っかかってしまうと、ここが浮きやすくなるんですね。パーツがなくても、たまに他店様オフとかでも、こうぼっこりした、ここにもうすごい断崖絶壁があるみたいな、ネイルをお見かけしますが、まあ、大体根元浮きが見られますね。ここに高さがあると、やっぱりここが引っかかってしまうんですね。ここに引っかかりがあると根元浮きやすいです。なのでね、このキューティクル周り段差がないのが理想ですので、分厚くね、ここはならないように気をつけてください。2つ目はケア不足です。ルースキューティクルが残ってると、その上に乗せたジェルは 100% 浮きます。多分この辺とか角はね、ケアしにくいから、この辺とかはそうだったんじゃないかなと思います。で、3つ目ははみ出し。はみ出しも 100% 浮きます。ここは多分はみ出したんだと思います。で、はみ出した後に、多分完成した後にファイルをかけて修正してはいるけど、まあ、修正が甘かったのか、若干浮いてるって感じですね。で、4つ目は油分除去不足とサンディング不足。やっぱりキューティクル周りっていうのは、皮膚がありますから、サンディングがしにくくて、サンディングが甘かったりとか、油分除去がしっかりできてなかったりとか、このジェルがついてる部分っていうのは、多分後々油分がつくことはないと思うんですね。カラーをオフした後に見えてるのは油分のないところなので。で、ハンドクリームとか塗られてご来店になってるお客様、ここはもう油分たっぷりですので、はい、それがしっかり除去できていないと浮きの原因になります。
で、5つ目は長さですね。長すぎの場合、根元が浮きやすくなります。っていうのも、こういう力がかかるとテコの原理でこう浮いてきちゃうので、長すぎると根元が浮く人が多いですね。だいたいアクリルのスカルプでもベッドの2倍の長さまでっていう目安がありますから、私もちょっと長いけど、はい、まあね、あのネイリストなんで慣れっていうので、はい、カバーできていますが、あまり長すぎるお爪だと、まあ、浮きやすくなったりとか、反対側に下からの力がかかるとお爪の剥離につながりますので、長さもね、十分に気をつけて施術したいところですね。ざっとね、こんな感じかなと思うんですけど、とりあえずこんな感じかな。でも他にもね、お客様がこうカリカリしちゃうとか、本当に原因ってたくさんあると思うけど、一つずつ潰していって皆さんの悩みが解決するといいなと思います。こういう風にね、お客様がお帰りになられた時に少しだけ浮いてる、じゃあなんで浮いたかなっていうのを常に考えて、その次の施術に生かしていってほしいなと思います。はい、では解説も終わりましたし、オフしていこうかなと思います。今日は久しぶりにオフも撮影しようかなと思います。このね、小さな浮きをきれいに除去してフィルインしていきたいと思います。はい、ではやっていきます。部屋が寒すぎて血色がすごく悪いけど、はい、ちょっとまだ部屋が寒いのでね、ワイチャーオフしていきます。マシンは G3 ですね。浦和さんの G3 使ってます。ビットは、ネイルラボの X コース使ってます。これ私1ヶ月に1回変えてるんですけど、これもちょっとついでに見てもらおうかな。これ1ヶ月使ったビットです。これはもともと面取りしてあるやつだけど、もうここゴールドが剥げてきちゃってますね。見えるかな。で、ビットはこうやって見た時に歯がどれくらい残ってるかって見えるんですよ。こんな感じ。これ新しいものです。新品だとこの歯の感じが違うの分かりますかね。ビビたるものなんですけどね。こっちはもう全部歯が潰れてますよね。こっちは歯がしっかりある新品です。こっちね、だいたい一月に40人くらいするかなって感じなので、40人で一つ買える目安でうちは買えていますね。もうここまでなったらね、変えてあげた方が変な力がかからなくてスムーズにオフできると思いますので、もうサクサクオフできます。やっぱり新しい目があるものだと。なのでね、こういった消耗品しっかり取り替えてメンテナンスできるようにしていってほしいなと思います。で、もう今月最後、私がこれを使って、はい、年始から新しいビットに変えたいと思います。これね、元から面取りしてあるから、すぐ使えてとっても便利です。これですね、ネイルラボゴールドビットの X コース、エクストラコースですね。はい、じゃあオフしていきます。この時点で浮いてるところ私飛ばしちゃえるので、全然飛ばしちゃいます。後でね、細かいビットで微調整はしていきますが、2本ぐらいしてあとは飛ばそうかな。
次は、段差取りのビットに変えます。こういうね、先が丸くなってるやつがおすすめです。で、粗さがちょっと変わってるもの、先端が細かいファインになってて、こっちはちょっとしっかり削れるようなやつがおすすめです。よく段差取りのビットもおすすめを聞かれるんですけど、ごめんなさい、私これしか使ったことなくって、これはルミナさんのオリジナルビットで、ダントリーっていうビットです。じゃあこれで段差取っていきます。もうあと浮いてるのここだけ。はい、5分できた、こんな感じです。ここがね、浮いてしまってたところをちょっと落としています。まあね、これくらい段差なかったらいいかなって感じですが、ここもね、ちょっと中浮きしてたところを落としました。あとは長さ形整えていきたいと思います。はい、そこまで10本ともしてしまいたいので一旦飛ばして、ここもちょっと補修していきます。はい、オフケアまで終わりました。で、その間にもう片手仕上げてしまったけど、今日はこういうデザインにしようと思っています。オフケア終わってこんな感じです。で、あとライトを買い替えました。前使ってたやつが急にチカチカ点滅するようになって、あれ、これもしかしてライトの寿命かなと思って結構ね焦りましたよ。予約が結構詰まってたので、このハンディライトだけで3人のお客様を乗り切りました。TAT でね、はい、こちら購入したんですけど、まあ、ネットで頼んで次の日の午前中には届いたので大変ありがたいです。ずっとね、欲しかったって言ってた、コードレスの LED ライト、LED UV ライトに買い替えました。こちらはボンネイルさんから出てるタイプで、大きさはこれくらい、前のやつとそんなに変わらないかな。前使ってたやつ、あの丸い2000円くらいのやつなんですけど、これはね、もうちょっといいやつです。で、ちょっとね、中が狭い、思ってたより、ここまでくらいしか入れるところがないので、お客様が多分手をぶつけるだろうなっていう感じです。もうここで結構爪が当たってるので、そうですね、溝があってここに、ここまでですよっていうのがねなってるんですけど、そこまで手を入れてもこう手のひらが入りきらないくらいの大きさ感になってます。コードレスなので本当にありがたいですね。で、意外とコンパクトなので、うん、それも嬉しいところです。デザインもシンプルですしね。はい、じゃあ、ベースジェル塗ってベースフォルム作りまでやっていきたいと思います。使ってるベースはパラジェルなのでサンディングはいらないですね。中指でやっていこうかな今日は。
つもそうか。5本ともベース塗って硬化します。はい、フォルム作っていきます。こんな感じでフォルムできました。硬化します。これであと5本とも一気にやっていっちゃいますね。はい、5本とも終わりました。今日の、ベースカラーですね。ベースカラーはプリジェルミューズ、プリムドールミューズのドールベージュ GB959 番を使います。はい、ちょこっとラメが入っててとっても綺麗な色なんですが、わかるかな、ちょこっとラメが入ってます。ラメ入ってるけど結構ねスキンカラーで私はよく使いますよ。こんな感じです。めっちゃ可愛い色なんだけどラメが伝わるのか映らない。あ、じゃあこれで2度塗りまで、全部で5本していきます。はい、2度塗りが終わりました。こんな感じです。ではね、先端にミラーを入れていきたいので、ノンワイプトップしていきます。一応ね、全体にかけちゃう。根元をちょっとだけ開けて。サイドと、エッジしっかりめに。ここミラーないとちょっとダサいので。はい、で硬化します。しっかりミラーつけたいので30秒硬化します。はい、そしたら、ミラーつけるのにガイドにこういうシールを使おうかなと思います。これは普通にネットで買ったやつ。あ、2枚取れちゃった。これをこんな感じね。真ん中だけとりあえず合わせる。真ん中だけ合わせて、はいはい、ちょっと微調整しながら、爪はカーブになってるからこっちの面を先につけていく。こっちの面をね、こうで後ろ側は全然浮いてていいです。こっち側だけしっかりつけていきます。
そしたらミラーつけていきます。今日使うミラーはネイルタウンさんのニュアンスクロムパウダーの C 使っていきます。別にシリコンブラシでもチップでも指でも何でもいいですが、こんな感じね。しっかりエッジもねしていきます。ほい、いい感じで、ちょっと、ダストブラシで払ってから取ります。よいしょ、はい、こんな感じです。これはね、あのシールもう一回使うから置いといてください。節約節約で、先端ミラーなのでハゲが気になる人は先端にアイシング入れてもいいと思いますよ。私はハードコート1本でいこうかなって感じです。プレストのノンワイプハードトップコートしていきます。で、硬化して完成ですね。これはめっちゃ簡単。私は本当にシンプルが好きだからね、あのいつもこんな感じです。簡単なネイルしかしてない。はい、こんな感じでできました。じゃあこれをね、はい、あと残り4本やっていきます。はい、出来上がりました。めっちゃ可愛いです。利き手と逆の手でやった方は境目がちょっとねボケちゃってたりするから下手くそかな。こっちの方がまだ綺麗にできたかなって感じです。でね、シール2回ぐらい使ったらちょっと寿命になるかもしれない。粘着力があんまり強くなかったからって感じですね。で、境目ぼやけちゃったらもうブラシで、ブラシっていうかシリコンブラシでこうちょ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 ってこうスマイルライン書いてあげると割とうまくいきました、ね、こんな感じです。遠目から見た時めっちゃ可愛かったので本当におすすめです。結構ミラーがね飛び散っちゃうからベースにラメのカラーを入れてて正解かも。多少気にならなくはなってます。ちょっと気になるところもあるけど、はい、じゃあこんな感じです。ちょっと難しいかな、これはセルフさんには。でも、はい、プロの方はぜひやってみてください。はい、じゃあ新年一発目の動画はこんな感じで終わりたいと思います。最後までご視聴ありがとうございます。